よし、いつでも OK よ、いつでも OK よ、いつでも OK よ、よし、よし、準備ができた方は始めてください。準備ができた方どうぞ。食ってるような気がするぞ。おっしゃ、食った。よっしゃ、1匹目、1頭目できました。四股風呂完了。竿を伸ばす、竿を伸ばす。ナイス。竿を伸ばしていく。左、スタッフの人が左行けって言ったから木の左連れてたよっていう話なんだよ。今日の仕掛けはね、完全浮かせみたいな。ノーシンカー調法、初めから浮きは使いません。今棚測ってます。棚底を測ってます。底、黄色と茶色の餌のミックスマーブルで第一頭は行こうと思います。よし、いつでも OK よ、いつでも OK よ、いつでも OK よ。よし、よし、準備ができた方始めてください。準備ができた方どうぞ。よっしゃ、スタート。10メーター前後の棚でどうぞって、ゆっくりゆっくりそこまで、団子の自重だけでゆっくり沈めていく、そんな仕掛け。穂先で当たりを取るスタイルです。穂先がぐっと絞り込まれたらこちらのもんですわ。うん、ちょっと待って、食ってるような気がするぞ。おっしゃ、食った。よっしゃ、1匹目、1投目できました。1投目できました。隣の人もかかってるんでね。隣、早いモーニングですわ。これが噂のモーニングですわ。おりゃー、これが噂のモーニングだ。そら1匹目。よっしゃ、これが噂のモーニングだ。このモーニングの時間にね、数を稼ぐんですよ。手早くね、手早くやって、モーニングがすごいんですよ。これ飲み込んでるわ。はい、飲み込んでる場合は張り切って結び直します。特に糸を結んで、今ね、だいたいね、8ぐらいやった、当たった棚、8ぐらい、はい、マーブルで若干中層よりちょっと下ぐらいか、中層よりちょっと下ぐらい。そうかな、だといいんですけどね。ちょっとだから、釣り堀の人が言う10よりはちょっと浅いかな、ちょっと浅いかなって感じ。やっぱ活性上がってるから食い上げてきてるんでしょうね、食い上げてきてるんでしょうね。朝一モーニングで活性が高い分食い上げてきてますね。活性が高いの。よっしゃ、もう、いやー、もっと浅い、5メーターぐらいかもしれん。2匹目、5メーターかもしれん。浅い、5メーターぐらいかもしれん。浅い、棚浅いぞ、浅いし。よっしゃ、2枚目です。棚浅いぞ。
そうですね、雷汗。YouTube ライブっていうのやってみたんですよ。めっちゃ不便めっちゃ不便やった。やったらまあこんなんじゃライブ配信できないなということで、あの塩受けゴムっていうのをつけてて、黄色い塩受けゴム、この塩受けゴムが見えてるときはこの塩受けゴムの動きで当たり取って、塩受けゴムがねピュッと走ったりしたらね、あ当たりってわかるんですよ。塩受けゴムが見えなくなったらもう穂先で当たり取ります。今見えなくなったんで、あとはもう穂先で当たりを取る、穂先で当たり取っていきます。あくよっしゃ食った、よっしゃ3枚目きた。うわこれはちょっと大きいかも。絞る、絞られる、竿が絞られる、あーちゃちゃ竿が絞られる、ドラッグが鳴る、ドラッグが鳴って竿が絞られるよ。おりゃー、お元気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 なマダイ、元気なマダイだ、これは元気だ、おー楽しい。あちょっと待って、うわ切れた切れた、あかん遊んでたら切られた、うわーとか言って遊んでたら切られた。ちょっどんまいどんまい、ちょっと大きかった、大きかったから、遊んでたらこんなね強い引き最近味わってないから。さあ4枚目か、4枚目目指して、4枚目は来てくれるのかどうか。4枚目いらっしゃい、4枚目いらっしゃい。あれなんかおかしいぞ、なんかおかしいぞ、よっしゃ乗った、よっしゃ、おっと、うわちょっと待ってこれ引き強いぞ、引き強いぞ、糸出してしもた。今日レバーブレーキ使ってるんですけど、レバーで糸を出してしまったうーん走るね、走りますな、やっぱマダイは、マダイは走りますな。よっしゃ上がってきた、よっしゃ上がってきた、いらっしゃい、4枚目いらっしゃい、うん、4枚目いらっしゃい、4枚目、ちょっと大きめやなこれ、ちょっと大きめいただきました、マダイ4枚目。そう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 、近いからね、だからあんまりやりとりで遊んじゃダメ、やりとりで遊んじゃダメな、ゴリ巻き、基本ゴリ巻き。ちょっとねこのマーブルが朝一ずっと釣れてるんで、マーブルで、黄色と茶色のマーブル、タイ祭り来てます。どんどん釣っていきましょう。ちょっと道糸がおかしいんですよ。釣れたんちゃう、釣れたんちゃう、穂先入ってる、おっしゃ釣れました、やっぱ釣れました、穂先が舞い込んだ、穂先が舞い込んだ、穂先が舞い込む、この瞬間がたまらない、この瞬間がたまらん、あ外れた、あちょっと外れました、また外れました、はい外れました、外れたか、あ切れた、あちょっともうごめんなさい、もう切れましたわこれ、マーブルで、マーブルで当たり餌、マーブルで、とりあえずこれが食わなくなるまでこれでいい、
やり続ける。よし、準備、セット完了、セット完了。よし行ってこい、よし行ってこい、よし行ってこい。だいたいね、真ん中らへんがいいみたい。真ん中らへんが、あれ、仕掛けのオチが止まったぞ、仕掛けのオチが止まったぞ。これはどういうことだ、釣れているのか、釣れているのか。おっしゃ、釣れてる。やっぱり仕掛けのオチが止まったと思ったら、やっぱ食ってました、食ってました。いらっしゃ、うん、やっぱ食ってました。仕掛けのオチが止まったと思ったら食い上げてました。これは止め当たりってやつですわ、止め当たりってやつ、いわゆる世間一般でいう止め当たりってやつですわ。沈む、引っ張っていくあたりじゃなくて、食ってその場にいるか、食い上げてるから仕掛けが落ちない。止め当たり、いやー、レバーブレーキリール楽、レバー楽だわ。やっぱりこん中、こん中入っといてください、こん中入っといてください。しばらく後で、後でちゃんと締めてあげますので、しばらく外で待機お願いします。針結び直します。ボケ行こう、ボケボケボケ、当たり当たり当たり、餌取りかな、当たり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 、あれ、餌取りかな、当たり、舞い込め舞い込め舞い込め、おっしゃ乗った、よっしゃボケてきた、おっしゃ久々久々、ちょっと待ってちょっと待ってちょっと待って、久々、ボケ強いね、やっぱりボケ強し、ボケ強し、あ、あー、なんすか、切れた、外れた、なんすか、切れた、外れた、外れました。せっかくボケで久々かけたのに、針外れでございます、針外れでございます。 ありがとうございます。ちょっと今保留タイムですわ、中盤の見せ場、保留タイムですわ。ちょっとこんな大事な時間にね、仕掛けを根掛かりで切ってしまうっていう、よっしゃ乗った、出遅れましたけど僕にも、よっしゃー、ちょっと待って、引き強い、元気元気元気、僕にも出遅れましたよ、僕も出遅れたけど僕にもまだいいから。あ、イサキや、イサキや、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょこっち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 、まだいいと思ったイサキでしたわ。これが美味しいんですわ、このイサキっちゅう魚が。マダイかと思ったらイサキやった。イサキがかかりましたよ、イサキが、イサキでした。はい、これイサキっていう魚、イサキ美味しい、イサキ最高、
指先ナイス。当たってるような気する。当たってるような気するんやけどな。違うのかな。ちょっと誘い入れてみる。当たってる。よっしゃ当たってた。やっぱり。よっしゃ食ってた。食ってましたわ。食ってましたわ。食ってましたわ。竿分曲がっとる。竿分曲がり。竿分曲がっとるわ。よっしゃ食っとったわ。なんだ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 。マダイか。マダイや。よっしゃ。マダイが食ってました。マダイが食ってましたよ。マダイが食ってましたよ。はい、マダイ。おいしいおいしい、マダイちゃん。いらっしゃい、こっち。こっちいらっしゃいて。こっちいらっしゃい、おいしいマダイちゃん。よいしょ。よいしょ。美味しいマダイちゃん釣れました。結構いいサイズ、いいサイズのマダイちゃん、いいサイズのマダイちゃん、いただきます。一本針で、海上釣り針は一本針。お、穂先が当たり、当たり。これ合わせていいんかな、合わせていいんかな、合わせていいんかな。よし、よっしゃ、久々来た。ボケで来た、ボケで。ボケと団子だわ。ボケはやっぱすごいね。外れたわ。外れた。外れましたわ、これ。おはようございます。いやー、バレたわ。バレましたわ。せっかくかかったのに。ちょっと同じパターン。